lugar. そうですね、すごく嬉しく思っています。相手の、ファイターズさんもすごいいい選手が多い中で、しっかりとゴロアウトであったりアウトを積み重ねることができたので、本当に嬉しく思っています。序盤に、味方の打者がたくさん、点を取ってくださって、そこから、自分の考えもガラッと変えていいピッチングの方に、しっかりと切り替えることができたので、すごく嬉しく思っています。今日は200発の花火も上がりました。いかがでしたか？Sí, estaba muy concentrado. Tenía muchos de los espillares y tenía que buscar un hacer un buen trabajo.その瞬間は本当に集中していたので、しっかりと見ることはできていないんですけれども、その瞬間からしっかりとまたスイッチを入れて、集中することができました。暑い中、多くのファンが駆けつけてくれました。最後、ファンに一言お願いします。Muchas gracias por venir. Estamos muy contentos yいけたので、これを毎試合やっていきたいなと思います。今日の2回裏、ランナー2アウト、ランナー2塁2アウト、杉本選手がフォアボールから、そして盗塁でチャンスを作ってくれました。どのような思いで打席に入りましたか？ラモスさんにしては珍しくすごい球数を投げさせたので、まあ、必死に繋いでくれたものですし、で多分もう今年見れないであろう山本さんの盗塁があったので、見てやろうかなと思ったような感じがしました。その送った瞬間のガッツポーズで印象的でした。あの時の気持ちも教えてください。ちょっと、かっこつけちゃいましそう。走塁、攻撃、守備とチームに積極的なプレーがよく出た試合だったと思います。今日の試合振り返ってみていかがでしたか？先発のカスティが、いいリズムを作ってくれて、隣に大里が、カスティと思ってましたし、本当だね。選手が活躍できたらこういう試合を開始していきたいなと思います。今回の試合が楽しみな前に向けて最後一言お願いします。今日は暑かったですね。水分補給して、倒れないように、僕らも頑張っていくんで、また明日も試合やりますし、応援よろしくお願いします。最後はこの方に締めていただきましょう。プロ初ヒット、初タイムリー、初のお客さん、大阪智輝選手。率直な気持ち
プロ初ヒットのボールでしょうか。よかったらカメラに見せていただけますか。これは誰かにあげますか。いや、もう大事にしてくれて、あとです。打席振り返ってみて、いかがでしたか。練習からやってきたことを場所でやるだけだと思ったので、はい、その練習からやってきたことがうまくできたので、うまくです。今日のヒーロー、かなり緊張されてますか。いつもこんな感じです。これでいいんだ。タイムリー放ったとき両手を上げていたのがまた印象的でしたけれども、その時のお気持ち聞かせていただいていいですか。ベンチ見たら皆さんが喜んでくれてたので、思わず腕を上がりました。このチームの中ではどのような選手になっていきたいですか。少しでもチームに貢献できるように頑張ります。この選手にかなり期待がかかっていると思います。自身の意気込み、そしてファンへの一言をお願いします。これからも頑張りますので、応援の方よろしくお願いします。